もらったぞよ。ち、タイムトランス。みんな安心して攻めまくってくれ。はい、坂の上。はあ、ぼさっとすんな。一橋だだだだ。今のはまあまあ良かったぜ。信じられない、我々があんな奴らに。みんな最後まで諦めずよく戦ってくれたな。皆さんもどうぞ。落ち着け、キド。お前らしくないぞ、キド。全員その場を動くな。ここのロッカーを使用しているのは俺です。キド、待ってください。キドがそんなことするわけない。キド、やめろ。ハイザキ、うおってるんですよね。うん、ああだけどだんだん分かってくる。チーム、どうした。いちごし、いえ別に。いちごし、いえ。おー、男でこした。おお、お姉ちゃんカラオケ行かねえか。手を離せ。おまわりさん、この人が暴力を。おい、これなんだよ。くれぐれも口には気をつけるんだな。さあ、アジア予選、日本にとっての第3試合が始まろうとしています。遠藤さんが試合に出られないなんて。はあ、俺が日本代表のゴールを。何やってんだ、トルテック。止めてやるぜ。通さないでゴス。ジャンプ。しまった。おい、お前、試してみるか、本当か嘘か。クソ、俺が弱気になってどうする。またもや決まってしまった。ゴージン先輩が出るのはまだ早い。野坂さん、お帰りなさい。やあ、西影。間に合ったようですね、野坂君。これを。ありがとう。俺が喰らう。邪魔者は排除する。
かかるわけがないぞ。ただ僕はサッカーをやっていたい。けど僕には。だからさ、僕は応援することにした。今そうか、僕は何を考えていたんだ。僕はただサッカーをやっていたいんだ。でも僕も君と同じようにサッカーが好きだ。大好きだ。僕は戻ってみせる、あのフィールドに。月光丸ツバメ返し。ゴール。我々は他のメンバーから潰していく。しかし、仕掛けてきたか。大丈夫か。ああ、致命傷は避けられた。うん、このチームは全員が組織に染まってるってことか。仕方ない。では奥の手を出すとしよう。やってみよう、アスト。あれだけの練習でやれるのか。やるしかねえだろ。最高だ。そう、僕は風丸さんにみんなにその全貌を秘密にして特訓してもらった。なんだ、何が起こってる。グリッドオメガで悪を成敗。汚いぞこんな技を。叩きのめす。これは公式な世界大会だ。前半と出身が違う。貴様卑怯だぞ。卑怯だって。知ってるはずだよ。僕は崇高な目的のために動いている。僕はこの手で世界を変える。無限のスタミナを持つウズベキスタン。わかった。全員速攻だ。必殺タクティクス。足が。